負け犬のリベンジ。大阪夏の陣に豊臣方で参戦した浪人たち、最後の戦い。戦国時代の最後を飾る激戦、大阪の陣は同時に戦国で勝ち組になった戦国大名たちと、敗れ去って浪人に身を落とした負け組武将との生き残りをかけたラストウォーでした。では没落していく豊臣に最後の望みをかけた浪人たちにはどのような人々がいたのでしょうか。覚悟の六文銭、真田信繁。では大阪の陣に身を投じた負け犬浪人たちを紹介しましょう。一番有名なのは真田信繁で、もともとは信州上田に領地を持っていた国衆でしたが、関ヶ原の戦いで父の正幸と共に西軍に味方し、領地を奪われて九度山に幽閉されます。幽閉生活は過酷で、その中で父の正幸も死去しますが、大阪の陣では王の春長の誘いを受けて幽閉を抜け出し参戦します。幽閉生活では苦労が多かったようで、髪も白髪になり歯も抜け落ちて実年齢よりも老けて見えたようです。食うために参戦、後藤又兵衛。後藤又兵衛も追い込まれた負け犬浪人として有名です。又兵衛は大大名の黒田家に仕えていましたが、慶長11年に黒田長政と確執を起こして出奔します。本来なら又兵衛ほどの武勇があればどの大名家でも引く手あまたなのですが、長政は個人的にも又兵衛を恨み、方向構えを出して長政が他家に仕官しようとするとことごとく妨害しました。いよいよ生活に困った又兵衛は、別に豊臣に忠誠心があったわけでもありませんが、仕方なく大阪城に入ります。ただ豊臣に仕官した後は人望を集め、大阪の陣の中心的な人物になりました。山内一豊の恩義を捨て参戦、毛利勝長。毛利勝長は尾張の国の生まれ、羽柴秀吉に仕えて出世し、九州征伐や朝鮮出兵で手柄を立て、豊前の国小倉に1万石の領地を持っていました。秀吉の死後に片見分けで一文字定胤を与えられるほど信頼されていましたが、関ヶ原の戦いでは石田三成に味方し領地を失います。その後は福島正則に預けられ、次に山内一豊に預けられますが、山内氏では戦国の淵をもらって厚遇されていました。しかし大阪の陣が起こるとほぼ山内氏を裏切る形で土佐を脱出し、最後のチャンスにかけています。身勝手といえば身勝手ですが、秀吉から片見分けをされるくらいですから、豊臣への忠義は厚かったようです。親の因果で改易、石川康勝。石川康勝は徳川家康の宿老で、後に秀吉に寝返った石川数正の次男です。関ヶ原の戦いでは兄と共に東軍に属し、徳川秀忠の軍勢に参加して上田城攻めに従軍し、関ヶ原の戦いには参加していません。これで勝ち組に残ったかに見えた康勝ですが、兄の康長が領地隠匿の罪で信濃松本藩を改易、康勝も兄弟ということで連座して改易されました。康勝は豊臣秀頼とも親しかったので、リストラされた石川家臣団を率いて大阪冬の陣に参加します。しかしこの康勝、真田丸の背後にあった火薬庫を不注意で爆破させてしまい火傷を負います。ところがこれが怪我の功名、徳川方はこの爆発を南条元忠の内応の合図と勘違いして真田丸に突撃、真田信繁に散々に打ち破られました。名門長宗我部氏のプリンス、長宗我部盛親。長宗我部盛親は四国を統一した長宗我部元親の四男です。本来は家督を継ぐはずだった元親の嫡男信親が九州征伐で戦死したため、元親により後継者に指名されました。しかし次男三男を飛ばしての盛親への家督継承は内紛を引き起こし、関ヶ原では西軍に味方して敗北。その後も家督継承に異を唱える兄の津野親忠を殺すなどして家康の心象を損ね改易となり、家臣はバラバラになりました。その後も盛親はお家再興を諦めず、寺子屋の師匠をしながら領官運動をしていましたが、大阪の陣が起きると一発逆転を目指して大阪城に入ります。この時盛親は長宗我部の旧臣千人を率いていたようで、なんだかんだ人望はあったようです。キリシタン浪人明石照澄。明石照澄は豊臣政権の五大老宇喜多秀家の重臣でした。
特に浮田騒動で浮田氏を支えた三郎が出奔すると、代わって浮田氏の家政を切り盛りしています。明石は主君の秀家とともに関ヶ原では三成の西軍につき敗北。秀家は八丈島へ流罪となりますが、明石はキリシタンであったため、同じくキリシタンだった黒田官兵衛の弟黒田直行を頼りますが、1609年に直行が死去すると姿を消します。大阪の陣では豊臣方の招きを受けて4000人もの兵力を引き連れて大阪城に入りますが、この4000人はキリシタンであり、キリシタン部隊を編成して戦ったそうです。自由気ままな浪人伴段右衛門。伴段右衛門は豊臣政権下で賤ヶ岳七本槍の一人であった加藤義明に仕え、鉄砲足軽の大将まで昇進しましたが、関ヶ原の戦いでたびたび命令違反をしたことで咎められ逆切れして出奔。その後は大名に仕えては出奔を繰り返し、大阪の陣で大阪方に入りました。大阪冬の陣では夜襲を成功させ、夜討ちの大将伴段右衛門と書いた木札をばらまいて自分の才能を PR したそうで、加藤義明と喧嘩したのも自分の指揮の才能を義明が認めなかったからであるようです。戦国時代ライター川嘘の独り言。大阪の陣に参加した浪人たちは全て関ヶ原の負け組かと思えば、そうでもなく、出奔したり理不尽な理由で改易されたり、理由も様々であることがわかります。しかし全員がここで負けたらもう徳川の世は盤石で二度と浮上できないという危機意識は持っていた感じですね。